はい、どうも皆様こんにちは。今回はですね、動画を始める前に一つ、ちょっとね、正直取り上げるほどの内容じゃないんですけど、どうやら、とある YouTuber の、有名なね、YouTuber の方が、僕のことをコメントで、あいつはただうるさいだけの陰キャとディスっていました。っていうね、報告が、僕のね、動画内のコメントにたくさん、先日から来ておりまして、正直、そんなね、陰口言われてる程度ならね、放置しておこうと思ったんですけど、どうやら、そのお相手さんの動画のね、コメント欄にも、僕の名前を出して、悪口言うななどとね、とつって、向こうの方も MKR さんについてっていう動画を出してるぐらいには、少々、害がね、出てしまっているらしいので、はい、結局ね、どの情報が本当かは知らないというか、興味がないというか、むしろね、言ってくれていたら美味しいぐらいにしか思っていなかったんですけど、だから今回の動画で、一番ね、皆様に言いたいことは、基本的に、他人のね、動画で関係ないところで、僕の名前を出すなと。はい。当然のことなんですけどね。皆さんは、僕のことがね、好きすぎるあまり、MKR さんって人がいますよみたいな感じでコメントしてくれたり、悪口言われてましたよっていう感じで、好きが好きすぎて、そうなってしまっているというのは、本当に嬉しい話なんですけど、一般ね、一般常識として、YouTube の文化みたいなのは、どうだかよくわかってないんですけど、普通に考えて、自分の動画に関係ない、ね、実況者の名前が自分のコメント欄にずらーってあったら、不快ですよね。はい。不快だし、その人が俺のことを知らなくても、俺の名前を出されてるだけで多分、あまり印象は良くないですよね、向こうからの。はい。なんかね、僕もね、最近ね、ずっと DM とかで、Twitter の DM とかで、ずらーっとスマブラのプロゲーマーみたいな名前を何個か並べられて、お前はこいつらよりも下手くそだ、二度とスマブラの実況をあげるな、みたいなのとかね、送られてくるんですよ。はい。僕はね、それを見て、血管をブチブチに切らしながらも、でもブロックしたら、負けた気がするんで、ブロックはね、負けだと思ってるんで、ちょっと聞いてませんアピールで、団長の思いでね、ミュートにしてやったりますわ、ほんと。で、なので、あんまり関係ないところで、僕の名前を出さないようにっていうのだけ、皆さんね、注意しておいてくれればって感じですね。はい。でも、しかしですよ。このままね、ただうるさいだけの陰キャと言われて、引き下がるわけにはいかないかなって思いました、僕は。はい。それが、言ったことが真実か嘘かは別として、なので、ちょっとね、僕もね、仕返しがしたいと。はい。なので、ちょっと僕、直々にコメントで、そっくりそのまま仕返ししてやりましたわ。はい、しかもそれだけじゃ飽き足らず、その方が開催していた天城府のプレゼント企画に、別垢使って応募してやりましたわ。当たったら報告します。はい。ってな感じでね。もうこれで今回の一件はパーということで、これ以上引きずらないでください。そもそもね、ぶっちゃけ取り上げるほどの内容でもないんですけど、最近流行りの、舐めとんのかクソガキって言って、黒いところに文字書いて、右に写真写してるみたいなサムネがやりたかっただけです。申し訳ありません。てか、そもそもお前ら普段コメントで俺に陰キャの10倍ぐらいひどいこと言って。はい、皆様、おはようございます。いや、時間帯的には、こんばんは、ですかね。今回はこの世界一有名なチョコレートソフトクリーム、ドンキーコングを使って解説実況をしていきたいと思います。まずは B ニュートラル技から。B ニュートラル、腕を回せば回すほど強くなる、ドンキーパンチ。この破壊力には折り紙付きですね。スーパーアーマーもついているので、決め手の一発になってくれるはずです。そして横 B、ドンキーナックル。相手を埋めることができます。メテオ性能も持っており、そして何より相手のシールドを削る性能を持っているので、プリンなどはこれでパリンしてパリンしちゃうかもしれないですね。ちなみに、こういう崖際とかで、不意に使うと、おしゃれです。はい。そこからね、さっきのドンキーパンチにつなげていったり、したら、かなり、いいんじゃないでしょうか。そして、上 B。スピニングオブザドンキー。これもスーパーアーマーがついており、地上と空中で性能が変わります。空中はスーパーアーマーがない代わりに、このようにかなりの多段ヒットをして、相手に嫌がらせができます。地上ではスーパーアーマーがついているので、崖際などでやってしまったら、相手の初見殺しになるんじゃないでしょうか。そして、ラスト、下 B。これは、自我を失ったドンキーですね。下 B は自我を失ったドンキー。子供の頃100人組手などをこの技でクリアした人は多いんじゃないでしょうか。相手の回避読みなどに使っていったらたまに刺さります。そして、スマッシュ技は全体的に、手をはたくか手をはたくか手をはたくかみたいな3種類ですね。空中技はパワータイプのくせに意外と機敏なので、パワータイプの中でも一番機敏に動けるのはドンキーじゃないかと。
クーマン以外は基本的に後付きじゃないので、ガンガン空砲を振っていったらいいと思います。そして掴み技、何よりこの誘拐アタック、崖メテオが備わっております。それでは今回も解説実況やっていきたいと思うので、よろしくお願いします。 IJT さん、対戦よろしくお願いします。おや、これは第1回ジェントルマン対決ってやつですね。一見野蛮に見られるゾンキーですが、見てくださいこのネクタイ、これは結構やり手なウィーフィットトレーナーな気がするね。ウィーフィットトレーナーの男を使ってるやつは大体ホモ。まあ一応ゲームのキャラクターで男女を選べるときって、皆さんどっちのキャラクターを選びますかね。昔はね、僕も転んで男キャラクターとかを使っていたんですが、もうデッキとしたキモオタ、僕はもう女キャラしか選ばなくなってしまいました。あ、モンスターハンターやポケモンの主人公全てにおいて女キャラを使うようになってしまった。だってなんか装備の衣装とか装備の格差ひどいんだもん最近のゲーム。そんなことを言ってる間に気づいたら 161% も溜まっている。バカにならないですね、ウィリとトレーナーの火力。これ死んじゃうんじゃありません？いや、さすがの重さといったところ。太陽礼拝だけは気をつけて、あとはウィリとトレーナーは横強に注意。そして上にリフト、当たらない。無限の復帰力から生まれるその油断、僕には復帰力はないよ。それメテオ備えてるんで気をつけましょう。さあ、だんだんまくってきましたよ。しっかりガードを固めていって、太陽礼拝だけは食らわないようにしましょう。お、失敗されましたね。太陽礼拝する。後ろ投げて死んじゃわないんですか？死んじゃいましたね。なめとんのかお前は。相手のジャンプを読んで適当に空前振ったら当たってしまいました。これには自分でもびっくり。さあ、空ニュートラルで着地をごまかして相手を転ばして、そこから上に投げて、そこから上強につなげていきなかい。メテオ、うおっ、あ、くそ。そこからメテオにつなげていきましょう。あ、第1回回転対決、崖際はこれが強いんです。あ、タイム、勘弁してくれませんでしょうか。ガードを割っていく。これはお相手さん、梅田の地のパンチ。おー、俺はなんてことをしてしまったんだ。今のは横スマ最大ダメでよかったですね。ちょっと見せっぺしたかったの。さあ、リードが広がっていきました。2回メテオを食らったことによって、お相手の IJT さんなかなか絶望してるんじゃないでしょうか。さあ、着地はとにかくすぐにする。ドンキーはね、空中が弱いので、下方向に対する技が弱いので、とにかくね、すぐ着地。着地した後はね、もう適当に植木を下強でごまかしていきましょう。おお、目玉が飛び出してらっしゃる。さあ、スピニングオブザドンキー。あ、くそ、さすがのメテオに呼ばれていますね。もうメテオには当たらないぞという気合を感じます。そんなあなたにはスピニングオブザドンキー。すごい火力だ。さあ、最後は B 技最大ダメ。さっき当たり逃した、あ、どうしよう、オンライン対戦中の飛び道具って避けづらいんですよね、ラグが相まって。あ、当たんなかった。おーっと、しかしさすがの重さ。さあ、ドンキー、こうしてさあ、ドンキーがここから何をするかというと、はい、だフェイントをかけてクーダードンキーオブザパンチ。それは舐めすぎです。いや、舐めすぎです。ほっ、おい、やめましょう、変なことを狙うのは。明らかに俺を舐めているプレイングですね。いた、ムカつき上がります。もういいもん。あんたのガードはこれで割れるよ。待てや、逃げぬ挟むな。そんなあんたには、そうだな、お、スクワットかい、それ死ぬぜ。あんたは一体何がしたかったんだ。錦さん、対戦よろしくお願いします。おや、これは獣対決ですね。相手のブラスターでちょっと一方的にやられてしまうのは不利に感じます。ドンキーの基本的な地上技は上強と下強をガンガン振っていきましょう。下強で相手が転ぶので、転んだ時に相手を掴んで上に投げて、そこから上強につなげていきましょう。まあ見ていてください。ブラスターやめなさい。こういう風に転ぶ、瞬時に転んだ時に掴みにシフトできないあたり、まだまだ僕もまだまだってところです。転んだ時に掴んで上投げ、そして上強外す。ウルフはダウン速度が速いので、そこにも気をつけていきましょう。なかなか穏やかなウルフですね。ウルフって言ったらもっと敵、怒涛の空中攻撃で攻めてくるパターンのウルフと、この方のようにネチネチと距離を取ってブラスターを操ってくるタイプがいます。個人的にはこういうブラスタータイプの方が非常にやりにくい。メテオが決まっていきましたね。横 B のメテオはしょっぱいですが、意外とメテオ判定がある。そしてスーパーアーマーもついています。なおかつ空中でああいう風に少し浮遊することによって、メテオをした後の、メテオを失敗したとしても家に帰りやすい。お家に帰るまでがメテオです。さあ、しっかりガードを固めていって、転ばないか。ああやって横強などの出が早い技だと割り込まれてしまいますね。これは横スマッシュをもらってしまいました。
今のはもらっちゃいけないところでしたね。さあ空砲一発当てた後の、そしておっとウルフは繋がりませんね。新たな発見です。さあブラスターにシフトしてきました。空ニュートラルを振って、だんだん空ニュートラル、ドンキは着地が弱いので空ニュートラルでごまかしていきましょう。さあ崖メテオが決まっていきました。ウルフのように復帰が弱いキャラはこうやって崖メテオをすればイチコロですね。一応受け身を取られてしまったらそれまでなんですが、今回は受け身がかなり難しいので相手によってはかなり刺さります。そしてこのまま運んでいきましょう。対戦ありがとうございました。チャイコさん、対戦よろしくお願いします。ゴリラ、おっとバタービルディング4だ。ま、知らないんですけどね。さあ少々茶色になってしまった、少々グレープフルーツ味になってしまった、グレープフルーツではないグレープですね。どうしてグレープにフルーツがついただけであんなに味が変わってしまうんでしょうか。さあそんな小粋なジョークを挟みつつ、相手を上にリフトして植木雄がしっかり入ります。もう一回植木雄が入ります。もう一回植木雄が入ります。絶対これ回避しないんかーい。痛い。じゃあ相手はノーガード戦法ですね。痛い。相手はノーガード戦法ですね。じゃあ私もそれに乗っ取ってノーガードでいきましょう。まずは崖メテオが決まるかどうか。あーそこは受け身取れてくださいね。お互いノーガード、気が合いそうですね。この間に B ボタンをためましょう。しっかり相手のローラーはガードしていきましょう。お、グレープソフトクリームになりましたね。さあインクリングとの対戦で一番気をつけなければいけないこと、それはやはりボムとローラーのさばき方、まあ、それ以外は最悪当たってもいいです。インクリングはねかなり性能が高いあれになっていますので、まあ、この食らってる間、まあ、あとはそうですね、上投げからの植木雄が絶対に確定バースト圏内があるのでそこだけは注意しましょう。さあ相手を引きつけての横スマ、お、そこは回避するんですね。相手を引きつけての横スマ、ドンキーは振り向きスマッシュの目が飛び出てるよ。さあ二度とローラーには当たらない、そんな姿勢を見せていきましょう。相手のローラーに合わせてスーパーアーマー技振っちゃいましょうね。そして決まっていく。家に帰るまでがメテオです。さあもうこのパーセント、なんだその不穏な、このパーセントですと相手がやってくるのはおそらくローラーでしょうね。さあ来ました、スーパー、目の前で止まりましたね。賢い。メテオをするよ、そして当てるよ、メテオをするよ。ダメでしたね。まあでもそれでもいい火力が出たので、さあお相手さんはメテオを狙ってくるかな。来ないな。とりあえずこっち側に投げましょう。じゃあ大きくインクリング、あ、それはダメです。インクリングの復帰はね何度も言いますが、あ、待って、こっちに来なさい。あなたはここまで頑張った褒美としてドンキーオブザパンツで殺しましょう。さあ、お、来ましたね。痛い。謎の空だか、うらー、間違った、あ、なんで知らない。話のわかるゴリラさん、対戦よろしくゴリラ。お、僕がチョコソフトクリームなら、あんたはゴマ豆腐。いい色合いだ、痛い。あんた知ってるな、あ、これ知ってるゴリラだこいつ。森の賢人、あ、それ回避読んでるね。なかなかやるではないか。アイテムありなら俺のもんだ。さあアイテム、このカプセルを何度でも利用していくよ。何が出た、スティールダイバー、ガード固めだな。スティールダイバーに向け、おお、拳で語り合うゴリラね。いいゴリラや、拳より銃のが強し。ぽよ、消したべ、え、知らないの今の。あんたを埋めさせてもらうよ、そしてあんたは処分だ。刈り取り草、なんかゴリラ埋まってたから勝ったウコウ。あ、やばい、お前こされる。しかしあんたの横スマッシュは俺を消し飛ばすには至らないようだね。ゴリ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 、俺はゴリラだ。対処法がわかるかな、これの対処法わかるかな。わからないようだな。一発投げるぜ、もう一回投げるぜ、もう一回投げるぜ。アイテムはな、いかに投げを駆使するかなんだ。何度でもあんたに投げる。ちょっ、取らせるかよ。割れないの、うおー、やべ、あいつのちょ、ちょ、ごまかせたー。オーバーキル 231% でやられたよ。ドラグンパーツ完成させるわけにはいかないよ。ウェビーの存在はご存知で、あ、いたウェビーの存在をご存知で、スーパーアーマーなんだよな。スーパーアーマーにスーパーアーマーを重ねてくる、お前もそっちを使うんかい。ウェビーの存在はご存知で、スプリングオブザドンキ、あ、また勝っちゃうぞお前。なんか庭に、え、俺が埋まってる、なんで今のスーパーアーマー重ねられた。
ちょっとやめて。ちょっとやめて、もう連打したくねえ。なんか庭にゴリラが埋まってた、ウホー。あ、くそ。最強アイテムでキルをつけてやろうと思ったのに。ドラグーンを取ったら僕の勝ちですね。さあ、まずは避けてみてください。避けれないですよね。対戦ありがとうございました、ウホー。シュウさん、対戦よろしくお願いします。お、今度は女性ビフィットトレーナーですね。ちなみにちょっと説明し忘れていたんですけど、ドンキーコングは3つのメテオを持つ上に、なんとこの空中の下火、この謎の空中のバタバタするだけの下火もメテオになっています。なので最もメテオを多く持っているキャラクターといっても間違いはないでしょう。なんつったって4つ持っていますからね。まあ、今回はそのじゃあ空中下火のメテオを決めることを目標にしつつ頑張りましょう。お、ビームサーベルゴリラ長いぞ。ビームサーベルゴリラは長いぞ。ワープスターは取らせるわけにはいかない。タイミングを少しずらします。回避を読んでいく。なかなかね、今作ね、タイミングをずらせるってこと知らない人のが多いんじゃないでしょうか。危ない。この下火失敗したら、あ、メテオオブザドン。あれはやばいですね。液状化してるときは、どうしましょう。相手を崖際、崖の落下スピードが速いので、これはもう瞬時に崖際に、その距離はまずい。近くに行ってしまえば問題ない。近くに行ってしまえば、なんにも痛くない。そしてスーパーアーマーで、やっていく。痛い。うほー。うほ、弱いこれ。ちょっと待って、ウィーフィットトレーナーにやっても意味ねえこれ。うほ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 う、ダメだ、クソアイテムだ。むしろ俺が死にかねない。さあ、あんたの回避を読んでいくぜ。当たれ、いやもうこれ絶対当たんねえや。狙うのやめよう。あ、取りたい。あ、取るよね。じゃあ俺がこれもらう。上に参ります。マジか、それ読んでんのか。これね、取れるかな。あー、しくっちゃった。その銃はやばい。この銃はやばい。このパーセントのこの銃はやばい。20ぐらい入りそう、一発。あー、 MKR センサーが、 MKR センサー 20% が披露する前にやられた。まあフィットルの必殺技は大したことないから、まあでももらっちゃう方よ。お、いいね。まあでもこれ知らないでしょ。ドンキーコングジャングルビート、意外と俺面白くてやってたんだよな。惜しいじゃん。上回ります。ダメだ、読まれてる。瞬時の対応力 S プラスといったところかな。あいた、あ、そのそ、あいた、ちょ、逆、あいた、埋まっちゃった。いた、ちょ、やばいやばい、流れつかまれてる。それ取らないで、帰ってきたら埋めるよ。はい、埋めまーす。はい、吹っ飛ばします。星の彼方に。お前も死ね。超ジャンプ力高いスタフィー。俺のが強いもん。うわー、弱いの出た。これ相手にもなんか得があるときあるんだよな。うん、ちょ、星くずが。このレモン出てて、長えな、こいつ。なんだ、あ、操縦強いじゃん。いや、一目散に走ってきた。いや、いや、いや、なんで相手回復した。おい、リキ、許さんぞ。いらねえ、これ。あ、いらねえ、ちょ、待って、いらねえ。いら、あ、消えてる。転べ、転ばない。空母、空母。空母は一応空中で後ろ。決めれるんじゃ無理かー。ダセえ、この技。でもさぞ屈辱だろうな、あの技でメテオされたら。それを想像しただけで俺は、あ、これ足飛びが絶対取られちゃうよ。あ、もう3段も取られたよ。あ、もうゼロも出たよ。終わりだ、終わりだもん、終わりだもん、こんなの、こんなの終わりだもん。うわー、うわー、ちょっと待って待って、うわー、構わん構わん、もうどんだけ食らっても構わん。見て、なんで追撃して、うわー、許さねえ、絶対下火で殺すお前。そういうのにこだわると負けるから、まあ、狙いすぎずにね。でもこれはね、いけるね。あ、無理か。え、なんで今2回目の復帰だったことね。好きあったはずだろ。あ、久しぶりにこの一瞬に死に行く爆発シューズで。あれ爆発しなかった。あれ、このスマッシュボール爆発させてお前ごと爆破する作戦が。番長さん、対戦よろしくお願いします。うんこ、小学生か。リンク相手はな、喋り方普通になっちゃってる。リンク相手はですね、まあもちろん剣持ちっていうだけでも強いんですが、飛び道具をねしっかりと処理していかないとなかなかきつい勝負になってしまうのではないでしょうか。まあもちろん相手もありなんで、その分僕が有利なんですけどね。さあ、スピニングがこれ意外と軽くあるようで、あんま軽くねえじゃねえかよ。爆弾が2個ある。なんかそのアイテム多くね。全部ジャスがしたろ。あ、無理だ、絶対無理だ。でこの距離まずい、普通に。オッケー、ちょ、あそこいろいろと落ちすぎ。ちょ、そこいろいろと落ちすぎ。あ、オッケー、クラッカー破壊してくれた。
あ、お前そっち持っちゃったね。そっち持っちゃったね。投げるよね。じゃあもう、あ、そっち持っちゃった。お前投げ、絶対投げるよね。あ、投げるよね。あ、お前そっち持っちゃった。お前モンスターボール。モンスターボール絶対キャッチしてる。あ、無理だ。うわ、ハリモグラ。ちょ、やばい。うざい。普通にうざい。あ、もう無理だ。もう無理だ、これ。イライラする。サーナイトやばい。オッケー、光った瞬間に決まった。キルソードはキャンととか聞こえた瞬間に振るんだ。そこ弱い。短い。あ、間違えた。中で投げちゃいけねえんだ。そうだ、サーナイトの中で投げたら飛び道具跳ね返ってくんだよ。いや、一旦死ね。おい、サーナイト投げてどうする。すげえドヤ顔でこっち向いてた。こっからの逆転見たくないかい。ちなみに僕は無理だと思う子。しまったー、魂のレベガチャ。うおー、なんで今の見てる。これ、これふざけんな。もう無理よ。こんなん絶対無理。ゴリラもこれ、こっから逆転できるわけない。ゴリラもう足と右がどんどん取る。あ、もう無理ゴリラ。こんなの無理ゴリラ。絶対もう無理ゴリラ。どうすればいいゴリラ。こんなのあと生きる。ワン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 